こんにちは、マリテンです。本日訪れたのは東京池袋。休業まで1ヶ月を切った私ですが、今どうしても訪れたい場所があり、今ではほとんど行かない池袋に降り立ちました。ホームを降りて改札を出たらこっちですね池袋駅も確かここ数年でちょっと変わったんですよね。西口も南と北とかなんかこういろいろできたりして今日は平日なんですが、やっぱり人が多いですね。はい、地上に上がりました。まずマックとビッグカメラが飛び込んでくるこちらが池袋西口です。東は西武百貨店で西は東武百貨店っていうのが有名ですよね。こちらが東武百貨店です。いやめちゃくちゃ懐かしい。私が池袋に住んでたのは2014年から2019年の5年間なので、もう 3,4 年前とかになるんだけど、駅を出てすぐの感じはそんなには変わらないかも。さあ西口を出たらまっすぐ進んでいきます。池袋丸井の跡地です。ここが一番大きな変化だな。確か、去年の夏でしたかね、取り壊しになりまして、この丸井が池袋西口の待ち合わせ場所のもともと一つだったんだけど、今は取り壊して、新しい建物を建てている最中なのかな。ちょっと詳しくはわからないんですけど、めちゃくちゃ使わせてもらっていたので、ちょっと寂しいですね。時期的に今袋祭りの時期ですね。地域の会社が協賛しているとは思うんだけど、提灯をね見ていくとキャバクラとかホテルの名前も実は多くて池袋っぽいなって毎年思ってました。さあ小道に入っていくと、今日私が行きたかったエリアになります。一本入るとねぐっと人が少なくなるのも池袋の特徴かもしれません。ということでここが、私が東京に来て一番最初に働き始めたエリア、池袋西口エリアになります。パッと見こうやって見るとどこがホテルなのか、どこが夜っぽい、お店なのかっていうのは分かりづらいんですけども、結構夜だとか土日だとかになると割と同業者の方で賑わうようなイメージがあります。とはいえ私も実はここに来るのがもう何年ぶりなんだろう。 YouTube の撮影で1年ぐらい前に来ているとは思うんだけど、一人でここに来たのは本当に3年4年ぶりかもしれません。でね、この、通りの入り口っていうのかなにはやっぱりじゃん、無料案内所がありますお決まりですね。こういうエリアでは私がいつも歩いていたエリア、4年ぶりに一人で歩いてみましょう。懐かしい。ここもよく行きました。名前は変わってないですね。結構ホテルの名前ってコロコロ変わっちゃうので、なんか知ってたホテル、建物は一緒だったとしても割と名前が変わって経営者が変わって、なんかあそこ行きたくないみたいな感じで言われているようなやばいホテルがなんかそのエリアで一番綺麗なホテルになってたりとかして、なんかちょっと来てないだけで事情にすごく疎くなります。ここがホテル円ですね。変わってない。でその向かいに、メープルっていうホテルですね。変わってないな。池袋西口
ホテル街なんですけど、私もその違う、エリアに行き始めてから分かったことだったりはするんだけど、件数でいうとそこまで多くないし、部屋数の少ない小さめのホテルがこう密集しているエリアだったりするから、歩いてこう移動する分にはいいんだけど、土日祝日とか年末年始お盆っていうのは本当にこう争奪戦になってしまって、こうスタッフをやっていた時代っていうのはもう全てのここのエリアに立ってる全てのホテルに電話をかけまくって、今何室空いてますか、一室なら行けますかとか、掃除待ちは清掃待ちはいつ終わりますかだとか、めちゃくちゃ電話をかけまくっていました。で、空いてるって分かってもやっぱりすぐにお客様に向かっていただかないとなんか取られちゃったりとかもするので、年末年始お盆のこうホテル争奪戦、お部屋争奪戦っていうのがなんか毎年のことだったななんて思い返しました。お、出たー。ここのホテルっていうのが、私が池袋に降り立って初めて入ったお部屋のあるホテルですね。何号室かまでは覚えてはいないんだけど、確かにこのホテル Q が私の東京ライフ、東京人生の始まりだったなって覚えてます。なんか私は割とその池袋でプレイヤーをしていた時代、ただのね、なんか一従業員だった時代はここのホテルに結構見えるかな、誘導することが多くって、なんでかっていうとなんか結構薄暗くってなんか当時私は部屋が明るいのが好きではなくって、ちょっと薄暗い部屋が好きで明るくされるのが苦手だったから、ここにここがいいよ、おすすめだよって誘導してました。さっき通ってきたのが一応メインの通りだったんですけども、そこから池袋駅よりもうちょっとこう奥側に行くと、もう一本ホテルの通りがあります。奥に進んでいきましょう。ここがですね、道が私がいた頃から結構なんか悪くて、ヒールを履くと転ぶほどに道が悪いっていうのが特徴ですよいしょ。ここにはなんだっけな、3つ4つあるかな、ホテルが。そうで、こんなに細い道なんですけど、結構意外と車が通るのでちょっとね惹かれかけますね、本当に。で、ここのね金太郎は美味しいですよ、お好み焼き。よく行きましたでね、ここの電光掲示板今流れてると思うんだけど、ここにさ、夜になるとこう生ハムって出てくるんですけど、なんかそれがなんかちょっと卑猥だなっていつも思ってました。はい、どうでもいい話。いやホテル数がさっき話した通り少ないので、同じホテルに何回もね行くことにはなるんですよ。なんならこの辺は結構何回かその盗撮だとか、トラブルだとかでこうスタッフとして突撃をしたことがある、すごく協力的ないいホテルさんたちでしたね。ここなんて私が池袋にいた5年ぐらいでリニューアルをしているホテルなんですけど、池袋西口エリアでこう一番汚いって最初は言われていたんだけど、やっぱリニューアルを繰り返して、私が池袋西口を卒業する頃には一番いいホテルとして使われていたので、本当にホテルの情報ってマジで分かんないなって思いますはい、じゃあちょっと戻ってもう一つホテルが多い通りがあるので、そこを通っていきましょう。いやー、なんかな、ちょっと変わった部分が多すぎて若干寂しい。はい、じゃあさっきとは違う、道を行きましょう。はい、ここが池袋西口ホテル街の第3の通りなんですけど、いやもうこうやって見るともはやなんか普通の通りですね。ちなみにここは私たびたび
訪れておりました。魚料理が結構美味しくってたびたび訪れていました。私がいた頃はね割と深夜までやっていてくれて、もしかすると今はもう営業時間が変わってしまったかもしれないのだけど、言うてもやっぱりお店をこうやっていた時代っていうのは終わるのが大体もう早くて深夜の1時、晩ご飯はまあそこから食べるってなるとこう限られてくるんですよね、お店が。その中でもすごく美味しくってお気に入りのお店でした。ここにねスーパーホテルがあるんですけど、これは私が家がなかった時代に、住んでいたビジネスホテルパート1ですね。なんで家がなかったのかっていう話なんですけど、なんかその恋愛のいざこざみたいな中で家を出てかないといけなくなったっていうのが1個と、あとは私のメンタルがやばすぎて、なんかもう家を決めるどころでもなくやっぱりね経営者時代ですよ、問題はね。2年半、代表をやってたんですけど、最後の1年はね本当にびっくりするぐらいなやばい人だったんで本当になんかようやくですね、ようやく一人でここに来ても何も思わなくなったのはようやく、何もっていうのはそのダークなことを思い出さなくなったのはようやく。こんな感じで池袋西口ホテル街を抜けまして、最後は西口といえばここですね。東京芸術劇場からの池袋西口公園です。すごい広場がめっちゃ変わってる。めっちゃ綺麗になってる私が池袋を離れた頃にちょうどリニューアルをするっていう話があって、どうなるんだろうって思いながら私はね飛んでしまったんですけど、めちゃくちゃおしゃれになってますね。噴水とかあったかな、もはや前の状態がやっぱりこれも思い出せないんだけど、変わるものですね。はい、ということで一人で、池袋西口に来てみたんですけど、一人でねこのエリアを回るっていうのが4年ぶりだったっていうことで、ちょっとドキドキはしたのと、あとはどれだけ街が変わっているんだろう、どうなってるんだろうって思っていたんですけど、懐かしいものですね街はめっちゃ変わってました。やっぱ丸いがないのもでかいし、お気に入りだった飲食店がやっぱり3年4年経つとなくなるんだなっていうのも、思いました。でもやっぱりこう初心に戻りますね。なんかその最初にこう池袋に来た時に、どんだけドキドキしてたかとか、なんかあそこのホテル街に最初に踏み入れた時こうどれだけドキドキしてたか、緊張してたかとか、なんかこのエリアで必死こいて土日だけだったんだけど頑張って出勤してこうちゃんとランキングに入って1位とか取れた時やっぱ嬉しかったなとか、こうお客様との思い出ももちろん一個一個割と本当場所に帰るとさ鮮明に思い出すよね。本当はさご飯が食べたかったの今だけど、なんか撮影機材重いからスマホだけしか持ってきてなくって電子マネーしか使えないから、本当はABC キッチンで食べたかったなと思います。いやーよかったな、この時期にこのタイミングで池袋に来れて、よかったなと思います。いろいろ思い出しました。いや帰りますか。はい、ということで池袋時代の思い出スポット巡りでしたが、いかがでしたか？池袋を知ってる人は最近の変わりようにびっくりした人も多いんじゃないかな。経営していたお店を飛んでしまって1年ぐらい、私こう辛い気持ちとか申し訳ない気持ちとか情けない気持ちとかでなかなか近づけなかった池袋なんですけど、今日撮影で来れてなんだか一個儀式が終わったような気持ちです。
た明日からも頑張ろう。それじゃあまたね。バイバイ。